した。ちょっと待った方がいいよね。じゃあ私の感想を言うと、まず、コンセプトを分かってから、その好きな人がいる人はその1、颯だけなのか、その2、5人ともそれぞれ違う人がいるのか、結局とはいえその誰かを思ってるってところがぼやけた、っていう気はしたかな。あとは、振り付けを作ったのは K で、基本的には大丈夫なんだけど、ちょっとしたニュアンスが逆に K だけ取りすぎてて4人が揃ってないのかなって思っちゃった部分があって、ちょっと K だけなんか悪目立ってるっていうか、 K だけが間違ったように見えてしまうところがあるから、タッキー一人で帰る時の一般人を、あなたスタスタって急にこう普通の人にならない、はい、であと最後はなんか私のちょっと4人で重なってたじゃん。で最後だけこうやってピッて5人になればって言ったんだけど、今ずっとこうしてくれちゃったじゃん。5人がこういう斜めっていうか。まず見て僕の気持ちは非常に寂しいです。みんなダンスのついでに歌ってるよね今。正直そうでしょ。歌をこっちに届けようとか多分みんな思ってないね今ね。ダンスを届けようって気持ちはすごい伝わってきたけど、正直声聞こえてきたの光るだけかな。なんかあとはついでに歌ってんのかなって印象。そんなことないよって言い切れる人いる？それはちょっと寂しいっす。はい、以上です。ありがとうございます。ありがとうございます。これから本番に向けてどう頑張っていくかっていうのは、でも分かりやすいフィードバックをいただけたので、もうあとはフィードバックをしっかりと考えて練習しようと思いました。せーのね、君も、はい、せーのね、君も同じように苦しい。考えると一番時間っていうか一生懸命頑張ったんじゃないかな。僕が作る部分だったので、特に中間評価やったところはそこの振り付け自体をもう最初から変えましたね。分かりやすくシンプルにで、みんなのこう良さが引き立つようにで、歌詞の意味とかも全て伝えられるように変えました。最後までこう修正しましたもんね僕は。なんかそのいいクオリティを出すためにずっとみんなで話し合った感じなんで、そういう意味では一番努力したんじゃないかなっていうふうに思います。この曲に対してああ、こういう感じなんや。